おはようございます、こんにちは、こんばんは、シロです。ここはですね、バンクーバーエアポートの前であたりですね、バンクーバーフライトパークっていうところですかね。ここなんかね、大きな地球があるんですけど、こう前から知ってたんですけど、子供とかいっぱい多かったんで、ここにね、よくね、登ったりしてるんですよね、みんなね。なんか世界の地図っていうか地球みたいなね、こんな感じ でバンクーバーがここにあるという感じで、カルガリーとか全部出てるんですよね。日本はどこにあるんですかね。サンフランシスコ、あ、ジャパンあった、ありますよ皆さん。でも東京しかないです。東京で人がね映せないですけどね、入らないようにしてます。人が入らないね。でこれでちょうど向こうに夕日が落ちようとしています、はい、これでもねまだね8時40何分ですね。さっきのとこからずっと来て、この飛行機のとこをたどって行こうと思うんですけど、どうですか、バンクーバーエアポートです。皆さんもね、日本からねこっち向かって飛んできたらここへ到着するっていう感じですね。結構ね人いますね、こんな時間なのに。こんな時間なのにって言いながら俺もこの時間に来てるんですけどね、ちょうど仕事終わりながら来てる感じですけど、ちょっとどっか座るとこを探し、お、座るとこ発見しました。あれをめがけてどこで座ろうかなと思います。ちょっとねテーブルで、お、今テーブル座ってるんですけど、テーブル何せ鳥の糞がすごい鳥の糞がすごくて、ちょっとねこの手を置くとことかもねちょっとね気をつけながらやってるんです。もしね鳥の糞がついても、洗えばいいかっていう話で、今このサングラスはめてるのは向こうが夕日じゃないですか。このカメラが反射して眩しいんですよね。それがちょっと困ったなということで今サングラスしました。テレテレテレテテンテレテレテレテテン、知ってる人にはね、あのミスターマリックの登場テーマですよね。はい、それではですね今日はね何について話そうかなと思うのはですね、ちょっとね車が、ちょっと待って、飛行機来ました。飛行機が、ここがね飛行機がね、どうやって撮ったらいいかな。はい、飛行機来ました。こんな感じで、あれ、カナダですね、ちゃんと撮れてんのかな。入ってないのかもしれませんね、今の。入ってないかもしれないですね。入ってないかもしれませんですね。入ってなかったかもしれない。カメラ撮るのがちょっと下手で、今日はですね、料理関係といえばあれなんですけど、大丈夫かな。盛り付けね、料理の盛り付けするときですね、よく到着したときはこれ今ゴーッつのは滑走路にタイヤがついた後ですね。あとはあの飛行機をこう羽を上げるんですよね。風の抵抗を利用して止まるようにしてるんですよね。それ僕もちょっとね飛行機オタクではないんですけど、飛行機オタクの人にね聞いてたんで、それを学んだことを今言ってみました。料理のやっぱり盛り付けって大切じゃないですか。やっぱ見た目、料理ってやっぱりね味覚もそうですけど、やっぱ視覚、あと嗅覚、聴覚はね最近なんか 3D のなんかとかでねよく音とかで使ってやるとはありますけど、やっぱ視覚に訴えかけるもの、それがねどうもねやっぱりねあれもねセンスなんですよね。アート的なセンス、盛り付けっていうのはやっぱり基本的に置くとことか決まってるんですけど、それにしてもやっぱり個人差があるわけなんですよね。個人差がで、僕の場合もやっぱりね教える場合どうやったら教えるかっていう言われるんですけど、僕の教え方としてはね、最初に盛り付けてもらってダメ出しはしないんですよ。で今度ね僕が盛り付けてもらって、盛り付けてどっちが綺麗ですかって聞くんですよ。その時に、僕のですって言った場合は、お世辞抜きで、いや正直に言ってって言って、いや僕のですって言ったら、俺のね、ヒロさんのですって言ったね。あ、ならまだあれだね、まだ余地はあるねって言って、何が言いたいかと言いますとですね、お料理綺麗な場合ってそうそうないんですけど、自分より綺麗な場合だったらそっちの方を選んで正解だっていいんですよ。違いが分かるってことですね、要はセンスがあるかないかっていうのは、その色使いもそうだし、空間に置くとこもそうなんですけど、その綺麗なものを綺麗っていう判断ができないとセンスがないんですよ、
ね、そこを置けって言ってもそのずれてくるんですよね、やっぱり、うん、どうしてかというとその人自身がこっちの方が綺麗だと思っている方を選んでた場合、ね、明らかに綺麗じゃないし置くとこが違うってことになると、学ぶべきところとその教わるべきところとその綺麗っていう論点は違うわけなんですね。なのでそれが分かってれば大丈夫だよって言って、でそこからね教えていきますね、うん、逆にその盛り付けのセンスがない人の場合は盛り付けあんまさせないですね。基本的なことだね、基本的なものであればいいんですけど、あとは本当にねどっか物を置くとか、その後でそれはしっかり物が同じところに置けるとかで、長さね、僕らって料理人だから長さ同じように切ったりするじゃないですか、その目で見てね、このこれくらいだったらこの何センチだろうなっていう感覚でも分かってくるんですけど、それもね料理の味付けと一緒で、この目分量ってよく言うじゃないですか、僕らって目のところに目安がついてるんですよね、ちょびちょびちょびって入れながらも、だからそれは大さじ何杯とか小さじ何杯とかっていうのは分かんないです。だからそれが自分にとってのベストなあれ味入れ美味しいよっていうのが分かるんですよね。だから色合いとか盛り付けも一緒で、この人にとってはこれがここが一番ベストの場所でこれを飾ってあるよっていう、それになるとやっぱりね慣れてくるっていうのは大事だと思うんですけど、本当慣れない人は本当慣れないんですよ。そこに関してはね本当にね向き不向きというか感性ですね、だから違ったもので補うっていうところが必要だと思います。なので直せる場合はしっかり違いが分かるのかどうか、そこを判断してもらってから次へステップ行くっていうことですね。はい、そういうことでした。でまあ、で難しいですね、どういうこと言ってるのか、まあ、こうやって紙で書くとかなんか言ってるんですけどね、もしここに物を置いてここに物を置いて高いもの盛り付けは低い方から高い方で奥に行くほど高い方に置くとか、あとお皿の上に置いて、まあ、和食だったら本当にねよく山盛り天盛りとか言うんですけど、上にこう立体的に見えるようにするっていうんですけど、あとは八寸とかでもねこの色合いとか季節柄を出すとかそういったものをね置く場所によって違うんですよ。数ミリ違うだけで見方が変わってくるんですよね。でもそれもやっぱり美的センスというかあれってなるんですけど、あとはまあ、ね、個人的なセンスというねありますから、うん、ということでした。それでは今日もこの夕日を見ながらお別れしようと思います。この夕日を見るだけでもね気持ちいいじゃないですか。太陽ってすごいですよね。さんさんと照ってるとね、日中さんさんと照ってると気分良くなるし、この夕日を見ると何か名残惜しいような感じになるしね、朝日が昇ってくると今日も始まりだみたいな、これね本当不思議ですよね。人の心と一緒になんかねこの同調させられてるというか、太陽っていうのはやっぱりすごいなと思います。いろんなね結構宗教的なものでもそういう太陽を崇めてるの多いですもんね。そうですね、またそのこと日本もそうか、天照大神っていうのがいますからね。はい、それではありがとうございました。よろしくお願いします。またコメントともしまたチャンネル登録があればよろしくお願いします。気分が良くなります。この太陽と一緒で僕もコメントとかいただくと気分良くなります。それではまた明日、バイバイ。